この時、キャンプ場に誰もいないことに気づいた。川の流れる音が静かに聞こえる。女性がこっちを見ている。誰もいなかったはずなのに。このまま川の流れに身を任せてしまいたいと思った。夢だったのか。時計を見た。2時間ほど寝てしまっていたみたいだ。それにしても変な夢だった。